こんにちは。他のスピーカーの方、ちゃんと入ってきてくれるといいですけどね。今日も昼のセッションでなんかインドの大臣が急に議会の関連で20分で出なきゃいけないっていうんで、ああ、私そもう出たんですけど、かなりバタバタしまして。です。そうですか。ええ。あ、おいでになった。増渕さん、こんにちは。はい。あ、こんにちは。ちょっと富士山で仕事してまして、はい。ちょっと Wi-Fi が危ない状況なんですけど、はいはい。あと、もしかすると5分か10分くらい前に、抜けさせていただく可能性があります。すみません。あ、そうですか、はい。はい。すそみまれせん。は、ちょっと急遽そうなっちゃって。ええ。それはいいんですけど、結局この予行演習の3人だけで、あと2人来ないですね。ああ、来ない可能性もありますかね。45分からですよね。そうですね。はい。リハーサルの後は特に他の参加者の方は連絡なしだったんですか？そうなんです。リマインダーにも返事がないので。なるほど。結構これ技術的な問題を自分で解決しないと入れないシステムになっていて、そういうのにものすごい得意じゃない人が参加すると、ここにたどり着けない可能性があるんですよね。そうそう。コンピューターのパワーも影響するみたいで、ええ。この間の予行演習から今日までの間に、ちょっとコンピューター入れ替えたんですけど、今日のやつは少し性能が良くて、で、外部の外付けカメラを認識したんですね。で、以前のはそれができなくて、まあそんなようなことでもなかなかこれバリアがありますね。確かになんかデバイスの認識にかなり差があるみたいで、インドの外務省かなんかがつながってるんだけど、ビデオだけ映んないって大騒ぎして、まあでも彼らで解決してもらわないとどうしようもないので、まあかなりバタバタしましたけど。いや、しかしこれ誰もまだ来ないから、始めるわけにもいかないな。
今、参加者はこの3人だけですよね。そうですね、うん。このお客さんが入ってくると、ここの右上の数がどんどん増えていくわけでしょ？そうです、そうです。はい。うん。ああ。皆さん、午後でだいぶくたびれてきてるから、ちょっと、うん、一休み的な感じで抜けてる方もいらっしゃるでしょうからね。なるほど。お時間になりましたね。なりましたね。電話とかは全然つながらないですか？あーはー、なるほど。そういうこともモデレーターの義務だという認識は私にはなかったんですね。どうすればいいんだろう。全く他に持ってないです。このメールだけしか。多分フランクは全部知ってるんでしょうけど。それにしてもフランクだってこれ覗きに来ないと、こういう状態だってわからないから、うん、覗きに来てないので、私たち三人、孤立したまま、やることはない。このままオンライン飲み会に切り替えて。そう。なんか若い方の声が響いてます。ごめんなさい。ちょっと今一緒に仕事している方がやっているレストランの入り口のところを借りて、Wi-Fi と借りて、結局、急遽そういうことにせざるを得ず、なんか多分従業員の方が。あ、そうですか。まあまあ、奥の方なので大丈夫だと思う。なるべく行くわけにいかず、ごめんなさい。あ、どなたか一人来たな。あ、そうですか。あ、参加者というか、そうですね。ですね。パネリストではなくて。はい。Professor Singh, Mr. Nakashima, this is Tomohiko Taniguchi, today's moderator. But
we have not yet had two other speakers. Can you hear me, Professor Singh? If you can, raise your hand or say something. Or maybe can text it. Right, you can text it to us. Oh. It's from maybe Mr. Nakajima. Nakashima-san. Comments. Yes, I can hear you. Thank you. Oh. So maybe that can be seen only for the moderator, not from other speakers. I cannot see any comments. All right. We have lost one. 4人が、日本人の方4人だけど、私たち含めてってことになります。まあ、会場を借りてやるダボス形式だとこういうことは起きないですよね。そうですね。やっぱこう、オンラインだと本当に、こういうアクシデントは、除外できないですよね。排除できないですよね。ダボスでもやっぱりオンラインだとコミットメントの度合いが人によってものすごい違うみたいですね。いや、そうですよね。フランクと私は、フランクがまだダボスでやってた頃に知り合って、で、あそこのあの、雪深い街までみんなで行くっていう、それ自体が一つのイベントでしょ？うん。ね。で、そこでみんなで雪にこけつまろびつしながら会場から会場へっていう、あれが一種のダボスエクスペリエンスで。そうですよね。ね。しかもそれを一緒にやってるのが、ジョージ・ソロスだったり。うん。名高い人々なので、私も本当に、トイレに行ったら隣がラリー・サマーズだったとかね。コートに、クロークにコートをチェックしようとしたら、まさにジョージ・ソロスの後ろだったとか、まあそういう経験しましたけど、あれは、本当にフィジカルに、インパーソンでやればこそですよね。北九州も今回随分取り上げられているようですけど、中島さん、北九州はこれから、こういうマイスの事業を増やしていこうということなんでしょうか。よろしければこんな場面なんでご発言いただければと思いますけど。これ、物は相談ですけど、15分待って5時になっても、お二方入ってこないと、未成立っていうことで、ちゃんちゃんって言っておしまいにしませんか？まあまあ、でもそれでもいいかもしれないですね。来た。どなたか。Welcome, Cyprian Don Costi. As you see,We have not yet started because we're short of two other members of the panel. Thank you for being understandable. We'll be waiting for another 5 to 7 minutes, and if we can have no other member of the panel,
We were wondering if、we could terminate this session. And the audience is very much small in scale, mm-hmm. after all. Actually, yeah.あ、中島さん、コメントありがとうございます。北九州で来年ミーティング開催予定と、オレイシスのね、直接投資を北九州市に呼び込みたいと考えなんですね。わかりました。We have only 45 minutes, and one third of which has already been lost. 45分しかないのに、
15分、つまり3分の1はもう終わってしまいました。With your permission,as a moderator, I would like to declare now that this session has completed. すみません。これでおしまいということに出したいと思います。では、さようなら。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。